どう見ても足りてない。
皆さんこんにちは、モンタです。動画見ていただいてありがとうございました。今見ていただいた動画の帰り道なんですが、チャンネル登録者100人ありがとうございます。まさかこんなに早く自分の目標を達成できるとは思ってもいませんでした。次の目標なんですが、チャンネル登録者を500人を目指していきたいと思います。あともう一つ目標がありまして、このチャンネルに弟を誘いたいと思います。どうして弟を誘いたいかという理由は、後ほど、時期が来たらお話しできればなと思います。今はまだ、弟に YouTube をやっていること、話すことを、ためらっている状態です。もう少しチャンネル登録者が増えて、弟が YouTube をやることに前向きな気持ちを持てるまで、一人で頑張りたいかなと思います。まずはチャンネル登録者100名ありがとうございました。引き続き、コツコツとではございますが、動画を上げていければなと思いますので、今後ともよろしくお願いします。ではまた。